こんにちは、しますです。本日はのっぴきならぬ事情から自宅に隔離されております。1月末まで隔離されるということです。なので今回は改造した自宅のセルフリノベーションの様子、ビフォーアフターであったり、今まで作ったものの紹介なんかをしながら時間稼ぎをさせていただこうと思います。それではご紹介していきます。とりあえず前景を見ていきましょうか。こんな感じですね。ビフォーと見比べてみるとこういう感じですね。だいぶ変わったのがわかるかなと思います。壁とかも塗ったり、こういう造作とかもいっぱい作ったんですけども、住むために一番最初にやったのは床ですね。これは貼る前はもともと畳でしたんで、それをひっぺがして厚み調整の根太を入れて、でその後に 12mm の合板の捨て張りをして、でその後に 15mm の多くの無垢材を貼っております。でね、見てもらえたら分かるんですけども、もう隙間が結構空いてるんですよね。ここはね、光が直接当たるとこなんですよ。朝ここカンカンに照らされるんですよね。この辺がね、もう1ミリぐらい空いてます。多分もっとひどかったら2ミリとか空いたりするんだと思うんですけども、で直射光が当たってないところ、あんまり隙間が空いてないと言おうと思ったんですけども、でも全体的に空いてますね。やっぱこれ無垢材の宿命でしょうかね。0.5 ぐらいは空いてますね、全体的に。で施工したのは4月ぐらいなんで、1年のちょうど真ん中ぐらいの気温の時だと思います。貼る時に 0.2 ミリぐらいの、紙みたいなもん一応挟んで貼ったんですよ、この隙間に。正直それが本当に必要なのかって思ったりしますね。フローリング材の幅は横幅120ミリの、で継ぎ目の入ったユニフローリングというやつですね。こういうところでジョイントされてます。でジョイントされて1枚の材料は1820、6尺ですね。120mm×1820mm の材料をザーッと貼っていったわけですよ。いわゆる一般の16のフローリングと違って、パーツがちょっと細かいんで、そこそこ大変ではあったかなと思います。一人手伝ってもらって一緒にダーッと貼ったんですけども、でこの壁、この白い壁は、コーラルテックスという西洋漆喰ですかね、それを塗りました、ローラーで。ローラーで塗ったんでね、結構綺麗です。コテで塗るとどうしてもうまくいかなかったんですけども、ローラーで塗ったら簡単でしたね。鎖骨ローラーっていうやつを使いました。ちなみに漆喰自体もローラーで塗る、一応専用のやつです。専用じゃないやつで塗った子もいるんですけど、それでも結構うまくいってましたけどね。ああいうところに漆喰ついてますよね。あれもね、ゴシゴシしたら取れるんですけどいいかなと思って。でこの辺結構しっかり作ったところです。クローゼットスペースですね。これラワンランバーコアで、左が扉で右が引き出し、こんな風にいろんなものが入ってます。こっちの方を開けると、下はだいぶ奥の方につながってて、でここにラタンを貼った多くの扉があるんですよね。これ開けると、こういう感じでクローゼットスペースになってるわけですね。でクローゼットのこの下開いてるんですよ。なんで一応コートとかもかけれて、でこの下に先のこの扉がつながってるわけですね。なんで大きいものとかはこの下から中に押し込んで、この服とかの下にあるっていう感じですね。この扉自体は結構気に入ってます。クローゼットの中身は見えないんですけども、風通しも多分いいんだろうなっていうことで、悪くないかなと思ってます。この扉はね、そんな気に入ってないですね。所詮ランバーコアなんで、この辺とか手掛け掘ったけど、中のファルカタの継ぎ目が見えてるから、なんか嫌だなっていうところですね。でこの辺の引き戸の収まるところとかは、敷居かも糸枠のあたり、こういったのもね、とにかく安い材料で、なんとなくうまいこと収まるように考えてやった感じですね。ちょっと色薄いけど、いいかなと思ってます。こういう感じですね。
で、上のこういう収納スペース、まあ、物が一応収納できるようにはなってるんですけども、ここにね扉をつけようと思ってたんですけども、これもねロールスクリーンとかでいいのかなと思って、またいつかやるかもしれないですね。なんか朝っぽい生地のロールスクリーンみたいなの下ろそうかなと思ったり。で、天井、このシミだらけの天井はもちろん雨漏りをしまくってたはずなんですけども、まあ、雨漏りは一応修理してもらって今のところしてないんで、本来だったら美観的になんとかしたいとこなんですけども、まあ賃貸だしもういいかなと思って放置してます。で、このカーテンはね、まあカーテン買ってきてつけたってだけですね。ニトリです。で、ニトリで一緒に買ったこの椅子がめちゃくちゃ便利で気に入ってます。これすごいんですよ。こうなるんですよ。ほんでここに座って Amazon プライムとか YouTube とか見るっていう感じですね。このね、テレビに載せてるテレビボード、まあこれただのテレビボードですね。で、これシナランバーコアでフレームは作ってて、あ、これ留めで合わせたのかもしれないですね。もうちょっと覚えてないですけど、だいぶ前なんで。まあシナランバーコアはこう留めで合わせて、下も留めになってるな、これ。なんで？で、まあ正面にこのオークのフローリングの余ったやつ、この部屋じゃないんですけども、だいぶ前に余ったやつを貼り付けて、まあなんとなくそれっぽく見えるようにごまかしてます。で、ここね、本当は引き出しつけようと思ってたんですよ。ガラガラガって感じで、まあ、めんどくさくて放置しちゃってるって。で、足こんな感じですね。うん、これもフローリング使ってやってます。こんな風に2枚重ねにして足にしてます。で、これね、ベッドサイドボードというか、なんかそういう感じのものになればなと思って作ったんですけど、ここはね、これ引き出しですね。で、ここはちょっと頑張ってますね。で、表面に真鍮貼ってるんですね。綺麗ですね。これはアーティストさんに叩いてもらった、まあ、真鍮の土目模様というやつですね。結構安くやってくれたんですけどね。横から見ると分かるんですけども、前足がちょっとこう斜めってます。これね、分かりにくいかな。これはね、オークでフレームを組んで、オークの月板合板をはめてます。で、あとは無垢ですね、オークの。ではね、ここだけね、ダブテルジグ自分で作ってやったんですけども、まあ昔であんまうまくいかなかったんで、今度もうちょっとうまくいくやつ作ろうと思ってます。で、こいつはね、今でも一番気に入ってるかもしれないブラックチェリーの、ローテーブル、センターテーブルですね。ここのこういうフレームはね、なんか北欧ミッドセンチュリーのヴィンテージのやつ売ってるやつ、一体どうやって作ってるのかなって思って、まあそれ考えて、いろいろ調べながら、まあ結局トリマーで、ここのラインが、ここの継ぎ目のラインがこうまっすぐなんですよね。なので、まあ四角で普通にほぞ継ぎして、で、その後に並い加工とイーンと型を当ててやったら作れるっていうのが、あ、分かって、で、作ってみたら、あ、結構いい感じってなったやつですね。やっぱりこういうとこは真鍮を使ってますね。真鍮が好きですね。で、ラタン、これね、実は失敗してるんですよ。これ、あの、こんなラタンぷよぷよしちゃダメなんですよね。この扉みたいに、これ太鼓みたいにバインバインにならなきゃいけないんですよ。こいつは貼るときに水に濡らせなかったんですよ。ちゃんと調べてなかった。なんで、これたわむんですよね、普通に。これ同じのもう一個作ったことあるんですけども、次のやつはね、ここちゃんと行ってます。これはまあ試作です。試作で自分用でね、これね、銅のコップを置いとったらこんなになりました。これね、単銀染めみたいなやつですかね。多分銅と木の単銀が化学反応したのかな。で、鉄でそれやるっていうのはよく聞くんですけども、銅でもこうなるのかもしれない、よくわかんないです。これで隠しときます。このね、ベッドの横とかに置くようなものとして作ったんですよ。実際置いてるんですけども、これも引き出し、これもね、クリマで売ろうと思って作ったんですよね。まあでも一つも売れなくて、売れない途中でもうこれもう一回作るの嫌になったんで、出品はやめちゃったんですよね。まあこの試作なんで、結構こういうとこアバウトに行ってます。ボディ自体はこうパイン修正材で、これシナですね。で、表もシナです。ここだけシナ。これね、どうやってやったかというと、このパインで作ったフレームに
品をバンと貼り付けて、でトリマーでこうくり抜いたんですよ。そしたらこんな感じになります。うん、でも綺麗かなと思います。品メニューの断面出てますけどね、まあ別に悪くないかなと思ってます。でね、これ初めて釣り竿形式で作ったやつなんですよね。いつもスライドレール作ってたから釣り竿なんていらないみたいに思ってたんですけども、難しいんですよねやっぱり。ジグ作ってやったんで完全にぴったりになるようにはなってたんですよ、なってたんですけど、でもシビアすぎてね結構疲れますね。こういうね、このキャビネット自体かなりちっちゃいもんなんで、この隙間をね 0.5 ミリで計算して作ったんですよ。だからねギッチギチでしたね。で一番上がここちょっと擦ったりしましたもんね最初。今大丈夫ですけど、まあ、このサイズでも1ミリはクリアランス取った方がいいですね。でね、これ足が気に入ってないんですよ。これ本当は先細りの丸にしたかったんですよね。だけどその時ちょっとどうやったら作れるかあまり思いつかなくて、まあ今だったらねなんかうまいことだって作れると思うんですけどね。あとはまあこのニトリの椅子とで、この安いベッドレス、ベッドレスちゃうわ、足つきマットレス、今足も完全に取り外して置いてますけど、これもねめっちゃいいですね、このベッドね。これはねリサイクル屋で買ったアクタスの椅子、うん、2つで2000円だったような気がします。これはねニトリの椅子のオットマンですね、使ってません。あ、ここに早くデスクを作りたい。これは中田さんのマキタン掃除機、マキタン掃除機スタンドですねこれ。はい、こんな感じでした。まあ、今月はですね、今月いっぱいはどうしても家から出てはいけないので、ちょっとこういう内容になったんですけども、まあ、もし何か参考になったなら幸いです。なるかな。まあ、来週以降はね、また工具のレビューであったり、何かを作るっていうのをやっていったりするんで、今やろうかなと思ってるのは、ちゃんとしたルーターテーブルを作るっていうのと、プレーナー買ったんで、プレーナーのレビュー、で、あとデスクを作り上げる。あとダブテールジグをもう一回作る。もう一回って動画にしたことはないんですけどね。まあ、みたいなのをやっていこうと思います。まあ、今日の内容はちょっとあれですけど、まあ、もし参考になったとかそういう人がいたらいいね、グッドボタン、チャンネル登録していただければ幸いです。それではどうもありがとうございました。